ブッダになる前、その人は許されぬ恋と望まぬ戦いに身を投じた。君は言ったよ。私も君も同じ人間だって。何不自由なく暮らしているあんたにはこの世の中のことはわからない。愛して何が悪いんです。お前には国を治める使命がある。どうして戦などするのです。王子という身分を授かりながら私は何も知らない。お許しください。代わりに私を。奴隷のまま俺は死んでいくのか。やっとここまで来たぞ。母さんを迎えに行ける。いよいよ戦争が始まる。シャカ国の王子シッタールだ。生きることは苦しみに満ちている。私に何かできることがあるはずだ。手塚治虫のブッダ。赤い砂漠よ美しく。